はい、お疲れ様です。FK ジャーニー動画撮っていきたいと思います。ついに我がサーバー231ですけれども、本日から新シーズンが到来しましたね。で、今回はですね、旅立ちの章から荒海に咲くバラに入った時にですね、どんなコンテンツがどう変わるのかっていうのをですね、まとめて見ていこうと思いますので、ぜひ自分よりですね、後発サーバーの方は今後のですね、参考にしていただけるといいかなというふうに思います。はい、まずこちらのね、ラスティーアンカーをクリックすると、荒海のバラのね、ストーリーが始まっていくということになります。今回はですね、ネタバレにもなりますので、ストーリーはね、進めてはいかないんですけれども、はい、こんな感じですね。で、10月1日からですね、タイムズピークというものが、開催されておりまして、それはどこかというと、はい、こちらですね、タイムズピーク。ここでですね、一つ前のシーズン、黄昏の戦火というですね、日本のサーバーではやってなかった、今回の新シーズンの一つ前の、シーズンなんですけれども、それがですね、こちらのタイムズピークで見れるということになってます。これもですね、シナリオミッションということで、こちらのもっと見るってところを押せば、マーリン現れるというね、一番最初のストーリーから始めて、黄昏の戦火の、物語を進めていくということができます。で、この隣が今、新シーズン始まった荒海に咲くバラのストーリーになるんですけれども、その隣にですね、旅立ちの章のストーリーがこう選べるということで、まあ荒海に咲くバラが始まってる時はですね、旅立ちの章のストーリーはおそらく皆さん、終わらせてると思うんですけど、サブミッションだったりタウンミッションですよね、この辺をですね、残しているとどうかっていうのが不安に思っている方もいると思うんですけど、この辺はですね、新シーズンが始まってもですね、自分の好きなタイミングで、振り返ることができます。報酬もですね、結構これもらえますので、ガチャ券が10枚とかねあるんですけど、一個一個がですね、結構このサブミッションボリューム多いので、まあ時間がある時にコツコツやっていきましょうという感じです。ですので、新シーズンが始まると、旅立ちの章、荒海に咲くバラ、黄昏の戦火、すべてのストーリーをですね、自分の好きな時に進めていけるという形になっております。で、もう一つなんですけれども、シーズンが始まるとバトルエリアというですね、グループ分けがされます。これはアクティブプレイヤーの人数に基づいて、現在のサーバー、自分が231なんですけれども、それがバトルエリア W991ということで、240サーバーと合わさってですね、このバトルエリア91に配属されるということになってます。ですので、皆さんのサーバーも、それぞれのアクティブプレイヤーの数に応じて、まあ運営さんがですね、適当に振り分けているんだと思うんですけれども、バトルエリアっていうグループ分けがね、新しく出るということになります。で、そうなるとですね、ランキングの仕組みがですね、また変わります。まあ変わるというより追加になって、今までのサーバー単位のランキングに加えて、バトルエリアのランキングっていうのも、コンテンツによってはなされて、報酬もですね、配られるということになっています。こちらに書いてますけど、アリーナはですね、変化なし、サーバー単位でランキング集計と報酬が配布される。ですけど、幻影の域ですね、これはサーバー単位でのランキング集計、報酬配布に加えて、バトルエリアのランキングと、報酬配布が加わるということですので、まあやることは同じなんですけれども、報酬がね、増えるという見方もできますし、バトルエリアのランキング、まあ人が増えますので、そっちのね、ランキングが上げるのは難しくなっていくということにもなります。で、さらに新しいコンテンツとしては電動アリーナですね。これはですね、3部編成が必要になるアリーナなんですけど、これも開催されるようになります。で、その他のモードでワールドボスだったり、サバンの衛兵、異界の迷宮、グロリマッチなどなどのランキングに関してはサーバーランキングからエリアランキングに変わって、ランキングの範囲、報酬の範囲が変わってくるということですので、まあこれはね、一つ注意が必要かなと思います。この組み分けに関してはですね、新しいシーズンのコンテンツをダウンロードした後に、ゲーム内でこれがね、出てくるので、そこで確認するという仕組みになってますね。で、ゲーム内の実際の、モード見ていくんですけど、アリーナに関してはですね、これは変わってないですよね。はい、変わってなくて、ランキングも、サーバー内のランキングになってます。報酬も同じですね。で、一方で幻影の域に関して言うとですね、これが今までのサーバーのランキングですね、サーバーのランキングとバトルエリアのランキングですね、はい、これが加わってます。ですので、今自分がサーバーランキング96で、バトルエリアだと183ということになってますけど、これね、報酬がうまくてですね、ランキング報酬、これが通常のサーバーのランキング報酬ですね、はい、に加えてエリアランキング、まあバトルエリアランキングの報酬っていうのも、加わってきます。これ見ると500以内に入れれば、赤いね、結晶がもらえるという仕組みになっているのと、このシーズン商品券っていうのももらえるようになってますね。
通常のサーバーの方のランキングではシーズン商品券というのはないので、これが新しいまたね要素になっているということですね。ですので、まあ挑戦回数はですね変わらず10回なので、やることは同じなんですけれども、競うランキングはですね2つ用意されるということになりますので、まあこれがね変更ポイントですね。で、天球の試練なんですけれども、これねすごく注意が必要で、新しいシーズンが始まって残響ですよね、あれが加わるんですけれども、そこのね素材が、もらえたりする、試練なんですけど、これねシーズンが始まると新たにですね1から始まってしまいますので、旅立ちのショーの間にですねフロアを、90まで全て、制覇しないとですね、そこでの取り忘れた報酬っていうのは、もうもらえなくなってしまうので注意してください。で、一方で異界の迷宮に関してはこれねそのまま残っていますので、これに関してはやれる時にやるということで、まああんまり焦る必要は全くないのかなと思います。ただですね、これバトルエリアに入るとこれねランキング報酬が加わってますね。これね今までなかったですよね。サーバーのランキング報酬ってなかったと思うんですが、これ見るとバトルエリアに入ると毎週月曜日に迷宮ランキングの集計が行われるということですので、まあ、ある程度これやっていかないといけないですね。はい、これ結構報酬がこれ何、あ、称号なんだね。でもね、まあ称号って欲しくない人は別にいらないと思いますので、ステータスアップもないですからね。まあただ今まではですね何も なかったんで、まあ多少いいかなっていう感じではありますよね。はい、で、先ほど言っていた電動アリーナに関してはシーズンの AFK ステージが130、あとは、女神の試練がシーズンの AFK ステージが180と、超越チャレンジですね、すごく難しいやつが、これが AFK ステージが220に、到達した時に解放されるということですので、まあこちらに関してはですねおいおいやっていこうかなと思いますが、一番ちょっと気になってるのが多分 AFK ステージだと思いますので、これねちょっと見ていきたいと思うんですけど、シーズン AFK ステージに関してはですね、新しくシーズンが始まると、2つの柱がありますね。テンプのチャレンジと普通のですね AFK ステージがあります。普通の AFK ステージの方は今までの AFK ステージと同様ですね。はい、同様です。ただこのテンプの方はですねこれ変わっていて、勢力テンプっていう概念が、まあ加わっているんですけど、まあこれがですね使った上でそのステージをクリアしていくっていうコンテンツになりますので、ここのですね勢力テンプを育成してっていうことが必要になってくるので、ただこれねすごく面白そうですので、まだ自分全然できていないんですけれども、一応ですね AFK ステージに関しては2つの柱が用意されているということになってますね。で、英雄のキャラの上限がですね解放されてます。まあ240が上限だったんですけれども、240以降ですね、シーズンレベルということで、解放されるようになってます。試しにこれ上げていきましょうか。これコインとですね経験値本が必要になってます。これおそらくシーズン経験値本だと思いますけれども、これが必要になってこういう風に上がっていくということですね。これ10まで上げてみようか。はい、250、そうですね、やはり10段階の縛りっていうのはありますので、10ずつ上げていかないといけないというのは同様ですね。で、先ほど言っていた勢力テンプっていうのもここでですね、育成していくんですけど、これリセットは一応可能ですね。はい、ですのでまあ比較的ですねやり直しも効くんですけれども、これどれを上げるかっていうのも編成によって考えないといけないので、まあこの辺もですねおいおいやっていこうかなという感じですね。で、これまでの AFK ステージの報酬ですよねに関して言うと、この共鳴パルスの方に引き継がれています。これはですね通常の経験値本だったり通常の砂ですね、これがですね使い道がなくなってしまうと思われる方多いと思うんですけれども、これに関してはこちらの共鳴パルス、まあこれはですね旅立ちのショーでキャラレベルが240以降ですねに到達するとこの共鳴パルスっていうのが解放されて、要は240以降ねキャラのレベル上げられませんので、ただ AFK ステージでは経験値本だったり砂だったりが手に入るわけなので、その使い道としてですねこの共鳴パルスっていうのは解放されて、訓練マニュアルに関しては砂にですね変換することができて、この砂だけでですねこの共鳴パルスっていうのを上げていくという仕組みになってますけれども、ここの仕組みはですねそのまま残るということになってますね。で、さっき言ってたシーズン残響に関してはこれ新しいシーズンの残響が 1,2,3,4,5,6,7,8,9 10個かな、
加わるということなんですけど、今の旅立ちのショーの、残響もですね、このように切り替えられて使うことができます。ただまあシーズン残響の方がいずれね強くなっていくと思うんで、最終的にはですね、シーズン残響を使うことがほとんどになるんじゃないかなと思いますけれども、一応ですね昔の残響もプラス10のままですね残っているということになってますね。でシーズン装備も見るとこれも同様なんですけれども、昔の装備も、これ切り替えると残ってます。これマックスのレベル240でしたっけ、で残っていて、それもこう切り替えるっていうことができるんですけど、基本的には新しい装備で戦っていくということですので、まあ昔の装備がベースラインで残っていて、そこに新しい装備をですね、ゲットして強くしていくという流れなのかなと思います。で実際ですね、魔物化生物にお招きいただいてこれ入ったんですけれども、ここを見るとですねシーズンの経験値本とか、シーズンの粉ですね、こういったものが報酬で配られていて、実際戦闘勝利するとこんな形ですね、この時にシーズンの、武器もゲットできるということですので、魔物化生物の仕組みっていうのは、まあ、継続されているということになってますね。あとはですね来ているイベントなども見ていくとですね、まあこういうログインボーナスもあるんですけれども、一番やっておかないといけないのがこのエンドレス突撃ですね。はい、これはですね旅立ちのショーの間になるべく、高い位置まで目指すということがいいと思うんですけれども、ランキングの報酬がうまくて新シーズンが始まった時点でこれ締め切られて終了するということなんですけれども、ここの報酬がね、激アツです。自分はですね88位で終了したんですけれども、これね結構うまいでしょ。88位、まあ、100位以内に入ると赤結晶が40、黄色結晶が20と、まあ、フレームがもらえるということになってますので、ここのねランキングをですね、まあ、上位に上げることが必要です。まあ自分の場合はですね50位以内はかなり絶望的だったので、まあ100位以内をね目指してちょっと緩くやってた感じなんですけれども、まあ50位以内、100位以内、200位以内っていうね、区切りで、ランキング報酬が設けられていると思いますので、この辺もですねしっかりやる方がいいと思いますね。であと来ているイベントとしては、新しいこの釣りね、釣りの、イベントも来ておりますし、深淵チャレンジはですねこれ自分は全然やってなかったんですけれども、これに関しては新シーズンが来てもそのまま残っていますので急ぐ必要は全くないですね。あの深淵チャレンジでこうコツコツやるんだったら、エンドレスステージの方をやってランキングをね少しでも上げるっていう努力をねした方がいいんじゃないかなと思います。旅立ちのショーの間はね、はいはい。あとですねこれちょっと話前後してしまうんですけど、このシーズン AFK 報酬っていうのがございまして、これ何かっていうと、まあサーバーの開始によって新シーズンの始まるタイミングが違うので、やはりそこのですね誤差をなるべくですね調整するということで、自分の場合はですね 12-3日遅れての新シーズン開始だったんですけれども、そこでまあいわゆる AFK ステージの、まあ、時間補填ですよね、はい。自分の場合は、このような形の専用装備だったり、シーズンの経験値本とか砂、このようなものが、もらえてます。まあ、これはですねサーバー開始と、新シーズンがいつ始まるかの時間によって決まるので、まあ、この辺もね一応考えられてはいるということになってますね。はい、これ受け取りますと、まあ、これが時間補填ですね。あとはですねこうシーズン成長の旅、シーズン育成の道ということで、まあ、ミッション系でもらえる報酬ですけど、これあの旅立ちのショーの時もありましたけれども、めちゃくちゃ美味しかったと思いますが、これもですね、2つのラインで出てますので、これもですねやり込み要素っていうか、この報酬を目指してですねやっていく楽しみっていうのがまた出てきているなという感じですね。であとはですね課金要素に関してはですね、シーズン月経の旅っていうのが加わっていたりとかするんで、これもですね課金がまた新しく始まるということですから、ちょっとね課金周りに関してはですね今回言うとですね動画がすげー長くなっちゃうんで、別途ですね新シーズン用の、お得な課金ということで話をねしたいと思いますが、まあこういうですね課金要素もいろいろね加わってます。ショップとかを見てもこのシーズンショップっていうのがね新しく加わってますね。はい、なんでこんなソウルマーク2つしかないんだろうね。これあれなんかな、月替わりなのかね、ちょっとわかりませんけど、こういうショップも加わっていたり、まああとはそんなにねショップでは変わったことはないかなと思います。まあただですね今回の新しいシーズンでめちゃめちゃいろいろねコンテンツ加わってきているので、ちょっと追い
つくのが大変そうなんですけども、少し進めてみてですね、分かり次第またね、いろいろね、動画上げていきたいと思いますので、ぜひ自分よりね、後発サーバーの方はですね、参考にしていただけるといいのかなと思います。自分より先のサーバーの方もですね、いろいろね、分かってる情報などありましたら、コメント欄でね、教えていただけると参考になると思いますので、ぜひよろしくお願いいたします。このチャンネルではですね、引き続き AFK ジャーニーいろいろね、動画上げていきたいと思いますので、ぜひチャンネル登録、高評価、コメントなどよろしくお願いいたします。それでは、お疲れ様です。